もし今日知り合ったその人があなたを殺そうとしていたら、遡ること約20年前の2003年11月3日、中国河南省中馬天市平陽県、16歳の少年リーライはこの日ある男の家を訪ねていました。リーと男は数時間前に知り合ったばかりでしたが、ゲームの話題で意気投合し、数年来の友人のように会話を弾ませていたんです。しかし俺はこれまでに25人の男を殺してきた。そして君が26人目だよ。男は突如気味の悪い笑みを浮かべ、そんな話を始めるんです。冗談だろ。男の口ぶりに背筋が凍るような感覚を覚えながらも苦笑いしながらそう返すリー。というのもその男は身長約160センチ程度と小柄で見るからに非力、どう考えても暴力とは無縁の見た目をしていたんです。ところがこの男の言葉には嘘はありませんでした。男は屈強な男性たちを次々と殺害していたんです。手作りの殺人兵器で25人もの男性を殺害したと語る謎の男。腕力では若者にかないそうもない彼の考えた殺人兵器とは。男を殺人に駆り立てたのは本心をごまかすための偽りの憧れだったんです。おそす、ダイエット再開するよ、ケンちゃんです。冬に映えるブルベ女ヤミヤンコです。いえべ。本日ご紹介するのは中国で起きた連続殺人事件です。今回の犯人は一人じゃ人を殺せそうもないぐらい小柄な男だったんですけど、なぜか屈強な若者を次々と25人も殺害しているんです。やり方としては毒殺とか、なんかそういう手の込んだ計画的なやり方してたってこと？違うんです。結論を言えばね、この男殺人兵器を作っていたんです。その仕組みみたいを見ると、いやこんなもんかいってなるんですけど、そもそもね、この男性がね、殺人を犯してしまったその経緯っていうのを知って、僕は周りの人がね、接し方によってはまた別の結末もあったんじゃないかとね、ちょっと一部同情するところもあるっちゃあるんですけど、そもそもね、一体なぜこの男は殺人を始めたのか、経緯から見ていきたいと思います。絶体絶命。遡ること約20年前の2003年、舞台は中国河南省中馬天市平陽県。おい、あそこの息子もう何週間も帰ってないみたいだぞ。またかよ。これで何人目だ。広大な畑に囲まれたこの村では、この2年ほど続いているある現象について村人たちが不安を募らせていました。その現象とは若者の失踪事件。多い時で1ヶ月に6人もの若者が姿を消し、神隠しか人身売買かと村人たちを戦慄させていたんです。いなくなってしまったのは全員15歳から22歳までの青年でした。どうして青年ばっかりを選ぶの？この犯人にはある目的があったんです。そしてまた一人犠牲者が出ようとしていました。2003年11月3日、16歳の少年リーライは村で知り合ったある男の自宅へ連れてこられていました。おい、悪い冗談はやめてくれよ。拘束された状態のリーを不気味に笑いながら眺めているのは身長160センチ程度の小柄な男。君が26人目だよ。男の意味深な言葉を耳にして一層声を荒げるリー。助けてくれ、何でも言う通りにするから。男は必死に懇願するリーの声に耳を貸そうともしません。そしてリーの首元に巻かれた白い布に手をかけると力いっぱい締め上げます。何も抵抗できないままリーの意識は次第に遠のいていきました。連休を利用し田舎の祖母の家に泊まりに来ていたリー。ばあちゃんちゲームも何もないし正直ちょっと飽きてきたな。祖母との久々の再会を喜んだらもつかの間、現代っ子のリーにとってのどかな田舎村は退屈そのものでした。そこで彼は隣の村のネットカフェへ出かけることにしたんです。じゃあもうリーはもともとこの村の人じゃなくってたまたま来てたところ、あの男に連れ込まれちゃったってこと？そうなんです。そのきっかけはまさにリーがネットカフェへ出かけたことでした。ネットカフェへやってきたリーはいつも遊んでいるオンラインゲームをやろうと意気揚々と席に座ります。するとちょっと教えてもらえませんか？パスワードを入れたのに起動しなくて。突然隣の席に座っていた小柄な男が声をかけてきたんです。いいですよ。人見知りしない性格のリーは明るい声で返事をすると男のパソコンを操作します。ありがとう。学生さん詳しいんですね。物腰柔らかくそう語りかける男はリーより13歳も年上でしたが、2人はそれから1時間もしないうちに打ち解けていました。お互いにゲーム好きだったこともあり、思いのほか会話が弾んだんです。年齢関係なく仲良くなれるってすごいいいじゃない。だってリーも寂しがってたみたいだし、いい友達になれてよかったんじゃないの？そうでもないんです。はあ、
今日は楽しかったな。じゃあ僕はそろそろ帰るね。ばあちゃんが心配するから。男と数時間話した後、リーはそう言って席を立とうとしたんです。すると男はこんな話を切り出し、リーを引き止めました。家に高級会社があるんだけど、これから車で出かけない？おばあさんには遅くなるって電話しておきなよ。裕福とは言えない家庭で育ったリーは、これまでに高級会社など見たこともありませんでした。男の誘い文句は、そんな彼の好奇心を刺激するには十分な内容だったんです。続けて、男はリーにとってさらに魅力的に映るこんな言葉を投げかけます。もしついてくるなら、君が自分で車を買えるくらい稼げる方法も教えてあげるよ。何よ、金で釣ったってこと？そうなんですよ。一見お金のなさそうな男ばかりをターゲットにしていたというね。これがね、この犯人の手口だったんですけど、そもそもこの犯人の正体、一体どんなやつなのか気になりませんか？早速ね、この男の正体、迫っていきたいと思います。孤独なヒーロー。1974年、河南省平陽県の村に一人の男の子が誕生しました。彼の名前はファンヨン。3兄弟の末っ子として生まれたファンはいつも一人で絵を描いているようなおとなしい子供でした。その傍らでは両親から買ってもらったおもちゃで遊ぶ兄2人の姿が。なあ、次はそっちのおもちゃで遊びたい。ちょっと貸してくれよ。じゃあ僕にはお兄ちゃんのおもちゃを貸してよ。そうやって楽しそうにはしゃぐ兄2人をファンはただ羨ましそうに眺めていました。そう、3兄弟の中でファンだけが両親からおもちゃを与えられていなかったんです。実はファンは両親からいらない子のような扱いを受けていました。すでに2人の息子がいた両親は3人目には女の子がいいと望んでおり、そんな中生まれてきたファンはいわば期待外れの子供だったんです。男の子女の子関係なく愛してあげなさいよ。そんな兄弟とさ、女の子が良かったからって差をつける？くだらないっすよ、ほんと。まあ事情としては、中国ではね、結婚する際、男側の親族が多額のね、結納金をね、相手の家にこう入れないといけないんですけど、だから男ばっか生まれても困るよねっていう話らしいんですけど、コンタクトずれそう、ほんと。この後ね、のけ者にされていたファンだったんですが、彼のね、人生を一変させる出来事が起こってしまうんです。親からも兄弟からも相手にされず孤独な日々を送っていたファン。そんな彼の転機となったのは、ある時村で開催された映画の上映会でした。この村には映画館がなく、この時の上映会は村人にとって一大イベントだったんです。映画って一体どんな感じなんだろう。楽しみだな。まだ幼いファンも大きなスクリーンを前に胸を高鳴らせていました。そして数時間後、映画の上映が終わると、そこには冷めやらぬ興奮の中、恍惚とした表情で何かを想像するファンの姿が。僕もこの映画の主人公みたいにかっこいい殺人鬼になりたい。その日上映された映画は連続殺人を題材とした物語。主人公の殺人鬼が抱えていた誰にも理解されない孤独感は、家族から邪険に扱われていたファンと重なる部分がありました。そんな境遇に置かれても強く生きる主人公にファンは痛く感銘を受けたんです。彼はこの日をきっかけに殺人鬼に強く憧れを抱くようになります。映画を見てそこで殺人に憧れちゃったってこと？普通はね、映画で憧れたとしてもね、大人になるにつれてそれがいけないことだって認知していくものなんですけど、ファンの場合は人間関係が希薄だったため、友達も少なくてね、そういったことに気がつく機会すらなかったとも言われているんです。時は流れ、迎えた2001年、ファンは27歳になっていました。年齢こそ大人になっているものの、小柄で華奢なままの体。ファンの様相は家族の中での肩身の狭さをそのまま表しているかのようでした。そしてこの年、ファンの家族では一家で都会に出稼ぎに行こうという話が持ち上がっていました。しかし両親はファンにだけはこう命じたんです。お前は家に残れ。お前がいなくなったら誰が畑の世話をするんだ。ファンの家族は農家を営んでおり、出稼ぎに行くにしても畑の世話役を一人は置いていかなければなりません。家族からのけ者扱いにされているファンがその役目を担うのは当然の流れでした。ただ実はこの時ファンは一人で実家に残れることに内心胸を弾ませていたんです。これは絶好のチャンスだぞ。それからのファンはまるで旅行の計画を立てるかのように楽しげにあれこれ思案にふけるようになりました。そう、彼はこの時から殺人の計画を練り始めたんです。家族が全員出稼ぎに出れば、実家は全てファンの好きなように使えるようになります。人を連れ込んで殺害するために、これはまたとない機会だったんです。ってことになっちゃってんのよ。こっから25人も殺すわけ？そうなんです。そこで気になるのは、一体どうやって25人もの人を殺害できたのか、その手口に迫っていきたいと思います。トロイの木馬。ファンは念願の殺人を犯すにあたって、そのターゲットを10代から20代前半の男性に定めました。なぜ非力なファンがわざわざ体力のある若者をターゲットにしようと考えたのでしょうか。それは何よりファンの中に殺人鬼に対する美学があったから。女、子供を狙うようなやつはクールな殺人鬼とは言えないよな。そう、ファンが映画を見た時から憧れた殺人鬼はヒーローのような存在でした。ファンは理想の殺人鬼としてのあり方を求め、あえて殺害が困難な相手をターゲットにしたんです。そん
んなもんに美学求めないでよ。まあ、ある方で出てくる犯人ってなんかこう、ガッて熱量あるじゃないですか。それをね、世のため、人のためにね、まあ、綺麗事だと言われたらそこまでなんですけれども、そういったところにね、時間を割けば、もっと世の中良くなるのになんでそういうね、人殺しをしてしまうんだろうかというね、ところなんですけれども、果たしてその謎に誘いだ熱量の結果、ファンはどんな仕組みで、どんな巧妙な手口を思いついてしまったのか。ファンはゲームセンターやネットカフェに出向いては初対面の青年に言葉巧みに近づきバイトを紹介する口実で自宅へ連れ込んでいました。そして自宅に青年を連れ込むとまずこう切り出すんです。バイトを紹介するためにはテストに合格してもらう必要がある。そう言ってファンが指さした先にはボロボロの木製のベンチのようなものが、これは賢いトロイの木馬といって反射神経の測定を行うマシーンなんだ。ファンに促された青年はゲームや車など趣味の話題ですっかり打ち解けていたこともあり、何の疑いもなくこの装置に横たわります。そしてこの賢いトロイの木馬こそファンが作った殺人兵器なんです。これが殺人兵器？こんなんやってそうな台じゃない？ベンチプレスな。一見思ってたのと違うみたいなしょぼさなんですけれども、一体ファンはね、これを用いてどんな仕掛けで殺害を犯していったのか。そしてそのね、機械というか、なんだあれのネーミングも含めてね、ずる賢いファンのアイデアが詰まっていたんです。というわけで本日のメトラキーワード、トロイの木馬について。トロイの木馬とはギリシャ神話に登場する中身が空洞になった巨大木馬のこと。紀元前13世紀頃に発生したトロイア戦争でギリシャ軍が木馬の内部に身を隠して敵の本拠地に潜入。膠着状態にあった戦況を覆し、一夜にしてトロイア王国を陥落させた逸話があるんです。現代におけるトロイの木馬は有用なプログラムやファイルを偽装してコンピューターに危害を及ぼすファイルなどを示す言葉として用いられているんです。ファンが自作の殺人兵器に賢いトロイの木馬と名付けたのは年頃の青年たちの好奇心を刺激するためでした。実態はラーメンの麺打ちに使用する台に長い板を貼り付けただけのもの。しかし奇襲作戦を表すトロイの木馬と賢いというネーミングがされたこの装置を前に青年たちは何か面白い仕掛けがあるに違いないと考え進んで横になるんです。青年が装置に横になればもうファンの思うツボ。手足を縛った状態で体を装置に固定し拷問を繰り返すんです。拷問の末、被害者が亡くなった後はバラバラに解体して自宅の庭へ埋めていました。ファンは本当に人を騙すのがうまいやつだったのね。殺人兵器って言われても全然兵器みたいなもんじゃないもん。ただの台だからね、これね。一方でね、ファンはね、屈強な男たち約25人をね、殺害したんですけれども、その過程の中でファンの心にある心境の変化がね、起こったんです。揺れる心。やった、俺にもできた。かねてからの念願を叶え初めて殺人を犯したファンは何とも言えない高揚感に包まれていました。家族から褒められた経験もなければ学生時代に成績が良かったわけでもないファンにとってこの殺人は初めての成功体験のように思えたんです。しかし26人目のターゲットを手にかけようとしたその頃にはファンはまた別の感情を抱いていました。体中に走る痛みに顔を歪めながら目を覚ましたり、そうか、まだ俺は生きてたんだ。ネットカフェでファンに声をかけられ、ここへ連れてこられてからもう何日経っただろうか。全身傷だらけになったリーの体には限界が近づいていた。そしてリーが目を覚ますとすぐにあの男の足跡がこちらへ近づいてくる。お願いです、どうかもう許してください。装置に縛り付けられたリーの視界に映ったファンの手には白い布が握られている。リーはもう5回もその布で首を絞められ、その度に意識を失っていた。また首を絞められたら今度こそもう助からないかもしれない。そう思考を巡らせたリーは苦し紛れにこう口にした。俺が死ねば家族が悲しみます。あなたにも家族がいるでしょう。その時だった。何を言っても反応を示さなかったファンの顔が初めて曇った。家族なんかいない。俺のことを気にかけてくれる人なんか一人もいないんだ。ファンのその言葉を聞いたリーはとっさにこう返した。それなら僕があなたの家族になります。家族としてあなたの支えになります。ファンの手に握られていた布はその手からこぼれ、音もなく床の上に落ちた。彼はそのまままるで子供のようにおえつを漏らし泣いていた。ファンは家族に相手にされないことが何より辛かったってこと？そうなんです。そして実はファンがね、こう殺人に対して高揚感を覚えていたのは最初の頃だけだったんです。息子が行方不明なんです。ご協力お願いします。リーを自宅へ連れ込む数日前、ファンは道端に立ち、悲痛な表情でビラを配る女性をじっと眺めていました。ビラにプリントされているのは一人の青年の写真。俺があいつを殺さなければ、あの母親はあんなに悲しむこともなかったんだ。実のところ、10人、20人と殺人を繰り返すうち、ファンの心から殺人鬼への憧れはとっくに消え失せていたんです。それどころか、外に出かけるたびにそうやって息子を探している家族の姿が目に入り、良心の呵責を感じるようになっていたんです。それでも
一度道を踏み外してしまった以上後戻りもできず、ファンは半ば惰性で人を殺し続けていました。俺が死んでもあんな風に悲しんでくれる人はいない。ビラ配りをする女性を前にしてファンは何をしても孤独なままの自分に虚しさを覚えていました。そんな折、次のターゲットに選んだリーからかけられた言葉があなたの家族になるというものだったんです。ファンは家族から愛されてたら殺人犯なんてならなかったのかもしれないわね。そうですね。まあ改めてね、人っていうのは一人ではね、生きていけないし、一人で生きていこうとすると、こうやってね、道を踏み外すようなことも増えていくんだろうなって思いますよ。結局ファンは警察には通報しないという約束でリーを解放することにしました。その後ファンは約束が嘘ではないことを確かめるため懐にナイフを忍ばせてリーを尾行。その日リーには何の動きも見られなかったため、ファンは彼が約束を守ったのだと悟り自宅へと引き返します。そしてその翌朝、リーはファンのことを通報。警察がファンの自宅へ向かうと、彼は逃げも隠れもせず自身の逮捕を静かに待っていたといいます。書き終えたばかりであろう遺書を手にして。そして迎えた2003年12月、ファンに下された判決は死刑。彼は控訴することもなくその日のうちに銃殺されました。ファンは最後にこんな言葉を残しています。誰もが自分の夢や憧れを持っていると思う。でもその本質を知らないまま後戻りできない道に乗り出さないでほしい。僕のような過ちを繰り返さないで。ファンがリーを尾行したのは彼が警察に通報しないかを確かめるためではなく、リーの家族になるという言葉に嘘がないかを確かめるためだったのかもしれません。自分が本心で求めていたものが家族の絆だったと気づいたファンはリーの言葉の真偽を確かめた後、通報されずとも潔く自首するつもりだったのではないでしょうか。